おはようございます。おはようございます。じゅんです。ゆっこです。おこの二人さ、リンゴルフでは結構珍しいもんね。確かに、うん、プライベートでよく行ってるんですけど、ですけど、はい、今日は船橋カントリークラブに来ています。寒い、ちょっと寒いね、うん、今日はですね、また企画を準備しております、はい、説明する前にゲストを呼びたいと思います。今日のスペシャルゲストです、うん、どうぞお願いします。なんか一気にゴルフ感が出る。ピンの塚田義信プロです。プロゴルファーの塚田義信です、去年からシニアツアーにも参戦してます。塚田クラブはピンです。はい、はい、TRPX の佐野さんです、TRPX の営業をやってる佐野と申します。お友達つながりで今日呼んでいただきました。頑張りますんでよろしくお願いします。よろしくお願いします、はいはい、今日はですね、うん、男女のペアチーム戦、はい、マッチプレー形式でゴルフを楽しみたいと思います。ホールマッチ、ホールマッチです、はい、ルール説明をしてもらいます。お願いします。おはようございます、はい、おはようございます。今回はレギュラーティー、うん、あの女性には非常に厳しいレギュラーティーなんですけど、うん、塚田プロ、男子プロと佐野さん、まあ、男性の力を借りてどこまでレギュラーティーを攻めていただけるのかというのを、ホールマッチをしながらやっていきたいと思います、はい、男性がティーショットもしくは、女性がティーショットをホールごとに行っていきますので、はい、ぜひぜひあのチームの力を合わせていただいて、はい、マッチしていただければ、はい、どうなるか分かんないですけど、はい、早速やってみたいと思います、はい、ペアはゆっことプロ、はいはい、私と佐藤さん、ごめんなさい、ペアでごめんなさい、ペアでいきたいと思いますので、はい、皆さん応援をよろしくお願いします。我々、はい、は撮影で加われたと思います、はい、どっちが勝つと思うかな、コメント待ってます。お願いします。よろしくお願いします。あのシドティだとベスト私93なんですよ、はい、はい、そんな感じです、まあ、とりあえずベストは破って、はい、勝ちましょう。いやもうあと最近ちょっとアプローチがよく分かってないんで、あ、プロちゃんの途中でちょっ と、はい、教わりたいなと思っています。プロはアマチュアの女性の方とペアで回るとかってやったこと初めてですか？おそれはすごい楽しみですね。慣れない緊張感。あ、なんかなんかハイボール持ってきてハイボールじゃあ、はい、いろいろとアドバイスいただいてよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。塚田プロはですね、はい、褒められるのに弱いんですよ。なるほど。特に女子に褒め殺し、まさかの盛り上げると上がっちゃうんですよ。ああ珍しいタイプですね。まあ、友人としてね、彼の友人として言わせていただくと、うん、逆に追い込まれると強いってことですか？ピンチにはあんまり辛辣な状況になると強いんで、はい、でも結構ホワホワしてるからそれにやられるかもしれない。なるほど。まずペアにやられる感じかな。なるほどな。ポワポワして喋るようになっちゃうと、もうスコア、まあ、どうでもいいじゃないですか。楽しいのもね、そう、そういう感じになっちゃうんで、そこをちょっと狙って、はい、隙をついて、はい、我々、レジスタンスとして、はい、ゲリラとして、はい、はい、やらせていただければ。わかりました、ね、はい、ちょっと私もね、TRPX さんのクラブ、あ、じゃない、シャフト、はい、ドライバーで使ってるんで、なんか今日、持ってきてくださってるということで、そうですね、新しいのもあるんで、お、わかりました。はい、よろしくお願いします。すいません、よろしく。勝つぞ。お。お、ちょっと新しいパターンだ。本当だ。あ、すごい。今日はありません。あ、発売前の。発売前の。はい。ヘプラーですね。ヘプラーです。はい。これボールこうやって拾えるやつですね。これめっちゃいいんですよね。気がついてきます。テストですね。テストです。なるほど、なるほど。なんか緊張するから。確かに。わかる。緊張するんで最近ちょっと朝一に飲んだったりしてます。今日はありません。ない緊張で吐きそうです。じゃあ純ちゃんたちからなんですけど、どうします？プロに見本見せてもらう。プロに見本見せてもらおう。始球式っぽい感じで。始球式、始球式、うん、リンゴルフといえば始球式です。じゃあ始球式いきます。はい。おお、
ちゃめちゃ緊張する。よろしくお願いします。じゃないんですけど、僕らだけ T ショット選ばせてもらってね。本当にお願いしたい。私失敗しちゃったから今。これはあえての男性リカバリー力を、あの青木さんが見るために。なるほど。はい。青木さんってどうやってやるんだろうと。ですね。とりあえずあのゴルフ場に戻しましょう。お願いします。そこまでは行ってないだけど、うん、あの木が邪魔かもしれない。ね、T ショット。最初フェアウェイ真ん中行ってくれたから。あ、よかったです。なんか最近その3、40ヤードの微妙な距離が苦手で、はい。ダフっちゃう。いや、どちらかというとトップじゃん。あ、トップじゃん。はい。そうなんですよ。なんかね、冬に入ってからやっぱなんかちょっと芝居が薄くなるじゃないですか。うん。そこからなんかずっと引きずってる感じ。あんまり苦手意識なかったんですけど。いやでも冬場はやっぱり芝ペタペタしてるし薄いでしょ、はい、だから、ね、難しいやっぱり。ああ、うん、なんかトップするんですよ。なんでちょっと今日なんかもらって書いたりする。チームちょっと林中。ちょっとね出すだけっぽい雰囲気でしたもんね。あれです。ね、抜けてそうじゃないですか。どう抜けてます。抜けてない。まあ真正面じゃ真正面ですね。うん。マッチだから。了解です。佐野さん何番で打ちますか。7番で。はい。低くしてなるべくスライスかけて転がします。はい。ゴルフして75だったらしいです。すごいすごいですよね。あんまりゴルフ普段してないと思うんですけど。あんまり行かないって言ってた。行かないですよ、営業ばっかりです。あ、そっか。167ヤードです、ね、167、まあ、ちょい、まあ、風フォローなんで、うん、はい、まあ、8番か7番でプロ走ってんだよプロに走る。やります。
パターどれですか。あ、それそうだ。一番で行きそうなんですけど、まあ、でも朝一でちょっと体回らないからどうしようかなって。はい。もしあの余裕があれば、あの辺こうどうかなとか言っていただけると嬉しいです。あ、ピン、まっすぐ。はい。あ、ちょっと待って、これ俺のボールじゃないから。あ、そうか、ボールは、じゃあ、いや、プロのボールでどうします。プロのボールで行った方がいいです。いや、多分感覚がずれるじゃないですか。カチャッと大丈夫です。このホールはこれで撮って、はい、行ってみますか。僕どうかな。あ、ファイズです。ちょっと飛ぶかも。わーお、すごーい。うわ、いけ。わー、もうほぼオンですね。ナイスです。今でもピン手前なんで。わーお、すごーい。うわ、ナイスです。パターでもいけるかも。はい、パターのがあれが。プロ、ちなみにボールはどこに使います。僕、スリクソンを使ってます。あ、え、どっちのタイプですか、ちなみに。X、はい、赤い方ですね。硬、はい、いですか。ちょっと硬い方です。あ、したら私、次からタイトに変えますか。いや、もう、何でもいいか。多分、この方が。ナイスプレーが続く、はい、うん。あ、あれは、パターの方がいいですよね。あのぐらいだったら逆に私は S と S かけたいです。なるべくロフトない方がいいかな。ちょっとない方がいい。ちょっと転がせるようなクラブを打った方が優しい。すごい、もうこちら次の戦略を話してます、うん、早いです。A か勝ったと思うなよ。そうだよ、そうだそうだ。ちょっとこの距離だったら私はパターで行きたいです。うん、パターでも全然 OK。 うん、パターがあった失敗しない。強さ、多分グリーン何フィートぐらいなんですかね。多分10ぐらいじゃん。10フィートぐらい。ただなんかね、グリーン硬そう。え、踏んでわかるんですか。踏んでわかる。すごい。多分あのアプローチの転がりでプロは何フィートか。これはね、見といたよ。え、すごい。跳ね方。グリーンちゃんは結構跳ねるんだ。必殺の58度ですか、うん、ここは。ちょっと、まだ今日の調子がどうなのかわからないから、はい、30ぐらい、もうちょっとある。これチーム力が 40ある。こっちまで30 高く、ちょっとなんかもうアドバイスのレベルが高すぎて雑い。朝一やっちゃいますね。これ入れないと。これ入れないといけないんだ。本当ごめんなさい。大丈夫です。問題ないです。そのための僕の3358ですね。おお、トップ。あ、速そう。ごめんなさい。大丈夫。まあ、ここは諦めます。ここは諦めます。結構ウェッジで打った方がいいんじゃないの。ん、ウェッジで打った方がいいんじゃないの。ね、作戦が始まってる。ウェッジの方が寄るよ多分。ぜひウェッジで。うん、貸そうか。貸そうかって。おい、ロフト立ってる方がいいんだって。52だ。作戦すごいね。結構、でもパターだからな。一応登ってるしな。ちょっとね、強めに行きたいです。パターで。
OK ですね、もう負けなんですけど負けだ、ありがとうございます、私のせいだ、ごめんなさい、ありがとうございます。作戦通り、だけでもナイス距離感ですね、うん、よかったよかった、最後になんか上りって言ったから、あ、大丈夫だな、よかったです、上り、そう、一応把握だけはしてます、すいません、次頑張りましょう、頑張りましょう、はい、私は2回もミスっちゃったから、ティーショットとアプローチと、まあ、スタートホールですからね、うん、まだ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 17ホールある、次は私のティーショットじゃないもんね、はい、あ、でも使ってるボール一緒、あ、一緒ですか、うん、じゃあどっちでも100切れるか切れないかぐらいのボールを使ってます、こちらのチームは使用ボールが一緒でした、お二人の、すごい、まあ、一緒なんですか、一緒でした、それずるいですね、それずるいですね、ずるくないよ、だけどゆこちゃん、赤からレディースからなら70代出したよ、噂が、あ、そんなもの、去年やっと、だいぶ去年やっと出ました、出た、出た、出る時もあるんですよ、はい、よし、はい、うまい。